今回の問題。1台の物理サーバーで何々と呼ばれるソフトウェアを使ってコンピューターを仮想化し、仮想マシンを複数作ることができます。ハイパーバイザは2つの種類に分かれます。ハイパーバイザが物理ソースを管理し、仮想的なリソースとして仮想マシンに割り当てる方式のことを何々型と言います。 OS がある状態でハイパーバイザをインストールし、物理リソースの管理は OS が行う方式のことを何々型と言います。クラウドコンピューティングはインターネットなどを経由し、必要に応じてサービスを利用する方式です。対義語として何々という方式があります。当てはまる言葉を考えてみてください。少し時間を置きます。それでは答えの発表です。1台の物理サーバーでハイパーバイザーと呼ばれるソフトウェアを使ってコンピューターを仮想化し、仮想マシンを複数作ることができます。ハイパーバイザーは2つの種類に分かれます。ハイパーバイザーが物理リソースを管理し、仮想的なリソースとして仮想マシンに割り当てる方式のことをベアメタル型と言います。 OS がすでにある状態でハイパーバイザーをインストールし、物理リソースの管理は OS が行う方式のことをホスト型と言います。クラウドコンピューティングはインターネットなどを経由し、必要に応じてサービスを利用する方式です。対義語としてオンプレミスという方式があります。お世話になっております、マサルです。今回から新章15章に入ります。15章は仮想化とインテリジェントネットワークです。この章では仮想サーバー、クラウド、SDN、自動化、QoS などを取り扱うことになります。特に SDN あたりはよくわからないという声を聞くので、頑張って一緒に勉強していきましょう。ただ今回は SDN ではなく、仮想サーバーとクラウドについて一緒に勉強していきます。具体的には、仮想サーバーとはハイパーバイザー型の種類、クラウドとはという流れで動画が進んでいきます。それでは早速、まず1つ目の仮想サーバーについて学習していきましょう。まずは仮想サーバーについて勉強します。仮想サーバーができる前には普通の物理サーバーがありました。1台の物理サーバーに1つの OS をインストールし動かしていました。これはとてもシンプルで良いのですが、別の OS のサーバーを構築する場合は別の物理マシンが必要になります。物理マシンが増えるということは、その分導入する費用がかかったり、設置スペースを確保したり、運用保守で手間がかかったり、さまざまなコストがかかります。さらにそれぞれのサーバーのスペックに対してのリソースを有効活用できないというデメリットもあります。それに対して仮想サーバーでは、1台の物理サーバーでハイパーバイザーと呼ばれるソフトウェアを使ってコンピューターを仮想化し、仮想マシンを複数構築して別々の OS で動かすことができます。それらの仮想マシンを仮想サーバーとして利用することもできます。仮想サーバーを利用することで物理サーバーの導入費用を削減できたり、設置スペースを省略することができたり、運用保守の手間を減らすことができます。さらにリソースの有効活用をすることができるというのが大きなメリットになっています。メリットを挙げるといいことずくめな仮想サーバーなんですが、あえてデメリットを挙げると、仮想化の技術について学ぶ必要があることと、この物理サーバー自体が故障した時のダメージが大きくなるというデメリットもあります。とはいえ、仮想化の技術は現在とても多くの現場で利用されています。先ほど仮想化にはハイパーバイザーというソフトウェアを使うという話をしました。ここではハイパーバイザーについて掘り下げて勉強していきます。ハイパーバイザーは仮想マシンを構成するためのソフトウェアです。ハイパーバイザーは大きく2つの種類に分かれます。ベアメタル型とホスト型です。まずはベアメタル型を見ていきましょう。ベアメタル型は別名タイプ1ハイパーバイザーと言われます。ベアは裸という意味を持っています。裸の状態で OS という衣服を持っていない機械だと思ってください。 OS はありませんが、機械として CPU、ネットワークインターフェース、ストレージなどの機能は持っています。それらを管理するのはハイパーバイザーです。そしてハイパーバイザーによって仮想マシンが構成されます。ハイパーバイザーが物理リソースを制御して、それぞれの仮想マシンに割り当てます。このようにして仮想マシンを作る方式がベアメタル型です。具体的には VMware の VMware ESXi や Microsoft の Hyper-V などが該当します。通常ハイパーバイザーというとこのベアメタル型を指すことが多いです。次はホスト型です。ホスト型は別名タイプ2ハイパーバイザーと呼ばれることもあります。ホスト型の場合は物理マシンの中にすでに OS がインストールされています。
通常のソフトウェアと同じようにハイパーバイザーをインストールして利用します。物理リソースは OS が管理します。ベアメタル型と比べて管理効率は下がりますが、一つのアプリケーションと同じような感じでインストールをして仮想マシンを作れる手軽さがあります。具体的にはオラクル社のオラクルバーチャルボックスなどが該当します。最後はクラウドについて勉強しましょう。教科書ではクラウドコンピューティングと書かれている場合もあります。クラウドはコンピューターのリソースをインターネットなどからサービスという形で必要に応じて利用する方式を言います。利用者はクラウドサービス事業者に利用料金を払い、クラウドサービスを利用します。代表的なクラウドサービスとしてオンラインストレージやメールソフト、データベースなどがあります。最近はマイクロソフトのオフィスもクラウドサービスとして利用できたりしますよね。クラウドの対義語としてオンプレミスという方式があります。オンプレミスは必要なサーバーやリソースを社内に構築して利用する方式です。従来はオンプレミスを利用する企業が多かったのですが、サービスが複雑になり必要なリソースが多くなったことで、自分たちで管理するオンプレミス環境では導入、運用、保守などのコストが増加するという問題点が出てきました。その解決策としてクラウドが注目されるようになりました。クラウドを利用すればインターネットを経由して必要な分だけリソースを利用することができます。この仕組みによってオンプレミスによって発生するコストを小さくすることができています。それでは今回は仮想サーバーとハイパーバイザー型の種類、クラウドについて一緒に勉強しました。最後のまとめに移る前に少しだけお知らせをさせてください。私はネットワークを基礎から学んで CCNA を取得するためのオンラインコミュニティ、みんなの勉強部屋を運営しています。2023年何か新しいことを始めたいと思っている方、今年はネットワークの知識を一緒に学ぶのはいかがでしょうか。私たちの生活にインターネットは欠かせないものとなっており、エンジニアとしてネットワークは知っておきたい基礎知識となっています。コミュニティにはネットワークエンジニアだけではなく様々な人が参加してくれています。職場以外の人と交流して情報交換するのもとても面白いと思います。興味を持ってくださった方は紹介動画、参加 URL を概要欄に用意しているのでぜひご覧ください。それでは今回の動画のまとめです。1台の物理サーバーでハイパーバイザーと呼ばれるソフトウェアを使ってコンピューターを仮想化し、仮想マシンを作ることができます。ハイパーバイザーは2つの種類に分かれます。ハイパーバイザーが物理リソースを管理し、仮想的なリソースとして仮想マシンに割り当てる方式のことをベアメタル型と言います。もう一つはすでに OS がインストールされている状態でハイパーバイザーをインストールし、物理リソースの管理は OS が行う方式をホスト型と言います。最後にクラウドについても勉強しました。クラウドコンピューティングはインターネットなどを経由し、必要に応じてサービスを利用する方式です。対義語としてオンプレミスという方式があります。以前はオンプレミス環境が多かったのですが、現在はクラウドの利用がどんどん推奨されている状態です。それでは今回の動画は以上です。もし今回の動画がお役に立てば、高評価、チャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。